今日は、9月25日ですね。明日月曜日、26日月曜日からのですね、トレードのシナリオを、動画の方で撮影してみたいと思います。今、地方に、表示したいのがドル円ですね。ドル円の冷やしになります。まずドル円からいきますが、100円のサポートですね。一度今、試したんですが、大体100円ぐらいまたサポートされて、今、上に上がっているような状態になってますね。この辺のサポート、100円サポートましても、完全に抜けるまではですね、この辺ですかね、この辺をですね、完全に抜けていくまではですね、やはりここの間は、買いの圧力がですね、強いかと思います。今一度上に上がってですね、状況としてはですね、レンジみたいな状況ですかね、に、なってますね。はい、4時間足を見てみます。ですね、4時間足なんですが、一度ここで落とされてですね、その今戻しを作っている状況ですね。で、4時間足レベルですと、ここにレジスタンスがあるので、今ほぼほぼここのレジスタンス付近まで来ててですね、ここからどう動いてくるかというような状況なんですが、これ下に行けばですね、ここまでですね、この間を取っていくような、ちょっと短期的な感じですけど、ちょっと1時間足を見てみると、ここで今、高値切り下げてますけど、こういったですね、ここのところの、今度、安値ですね、安値を、こういうふうに切ってくるようであれば、この間のを埋めるような動きを、戻りを待ってから、売っていくというような、ことができるんじゃないかと思います。で、これをですね、ここをもう一回ですね、上に来て、4時間足の本当にですね、ここのレジスタンスで、まで上がってくる可能性は十分ありますので、この、1時間足でですね、ここを確実に抜けてからの方が、安心なのかなというような感じがしますね。で、そうですね。ちょっとこの場面でですね、買いで買いはちょっと今のところ考えています。もし買うんであれば、こういうですね、冷やしの今、この何度も使われているこのラインですよね。このラインですけど、例えばこういう高値とかですね、をしっかり上に、まずは、抜けると。抜けて、戻してきてサポートされて買いですね。で、そこそこここのですね、ここもそこそこ、冷やしで見てみると分かりますけど、強いレジスタンスなのかなという感じはしますんで、今直近の相場はですね、ここを超えるまではですね、一応まだ売りで見ておきたいと思います。で、もしここを抜けてもですね、一度ここを短期的に買いで入ったとしても、ここでの状況どうなるかにはちょっと注目しておいた方がいいかなというふうに思いますね。
はい、ドル円は以上になります。続いてユーロドルを見てみます。こちらがユーロドルの冷やしですね。これちょっと拡大しますけど、サポートはですね、ここですよね。ここで一応サポートされて今上がってますけど、ちょっとすぐ手を出せる感じでもなさそうですね。冷やしは今、レンジですね。で、4時間足なんですけど、そうですね、4時間足だとこういう下落をですね、一度ここでサポートされて、この下落を今崩してきている状態ですよね。で、一度押しを作って今上昇中なんですが、この辺のレジスタンスですよね。ここを抜けていけるかどうか。抜けていっても、この辺にですね、やはり冷やしレベルのレジスタンスが待ち構えてるんで、狙っていけたとしても、ここまでかなというような感じがしますね。あんまり、4時間足でもレンジなので、結構この辺で揉み合う可能性があるんで、あんまり手を出したくはないですね。はい。ユーロドルはそんな感じですね。次に、じゃあ、ポンドドルを見てみます。ポンドドルは、こちらがポンドドルの冷やしですね。ここの、上の赤線と下の赤線に挟まれた今レンジですね。綺麗なレンジになってるんですが、で、今このレンジの加減を下の方をですね、目指しながら、下がって下落してきているという状況です。ポンドドル4時間足になりますね。ここの上からの下落のトレンドはかなり綺麗でだったんですけど、ここですね、まずここの、ここでつけた安値ですねのところまではまだ届かずに、今、ここのラインですかね、このラインで一度、止まっているという、そんな状況になりますね。で、このままですね、下に、抜けてこのままずるずる下がっていくっていう可能性は十分あるんですけど、4時間足の直近が、4時間足のですね、4時間足の直近がダウントレンドになってますので、ここの下落ですね、下落を一度、上にこれ、抜けるんですけどね、結局ここの高値のところの、レジスタンスですよねを一回、上に抜けるんですけど、終わってみれば、ピンバーでですね、魂で、今度下に行ったということになりますよね。で、なので、ここを、一度この戻しを上げてくるようであれば、ここでの形を見て打っていくことをまず考えたいかなというふうに思います。で、そうですね、コントロールはこんな感じですかね。冷やしでですね、ここのサポートが、強いですから、ここ4時間足ですね、こう下げてきたときに、短期的に買ってもいいんですが、本当買うにしても本当に短期かなというふうには感じます。っていうのは、下落からのレンジですので、下に抜けていく可能性が高いので、どっちかっていうと、抜けたらそっちの方向についていきたいので、
今はここで買うっていうよりも、戻ってきたところを売る、ですかね。はい。ポンドドルは以上になります。で、ユーロ円をちょっと見てみますね。こちらはユーロ冷やしになります。で、ユーロ円なんですけど、こういうちょっと、この安値がですね、どんどん切り上がっていってるっていうこのラインですよね。この下値の支持線を、先週ですね、抜けてきたと、しっかりと抜けてきたと。で、抜けてきて今戻しを、つける状態なの。今現在はですね、ここですかね、この辺のちょっと、ボラティリティが低くなって、こうレンジ状態だったようなところで、今、サポートされて今、上に上がってるんですけど、ここの安値ですね、これを抜けてくると、また売りの、流れになってくるのかなというふうに、今は見ています。で、ちょっとここを抜けるようだと、ドル円の方ももしかしたら、サポート、100円のサポートの、攻防がですね、決着ついている可能性もあるのかなというふうに見てますが、では4時間足を見てみます。今ですね、先週のここの下落ですよね。ここの下落を、まず、サポートして今上がってきているような状態で、見ておきたいのが、やはりここのレジスタンス、ここから、そうですね、ここからやっぱこの辺ですかね。この辺に、戻してきたときに、売りを考えたいかなというふうに思います。ちょっとここのポイントもですね、今、少し、こんな感じかな。この辺もですね、ちょっと、今、レジスタンスで止められてるんで、状況によってはこのまま下がっていくっていうことも十分考えられますし、もう一度ですね、ここのサポートのレジスタンスですね、レジスタンスまで上がってくるということも考えられるんで、この辺はちょっと状況次第でですね、一応目線はですね、売りを見ています。そうですね、そしたら、OG ドルを見てみますね。OG ドルなんですけど、これが OG ドルの冷やしですね。ここの上昇トレンドを、今、上昇トレンドだったんですけど、ここの、ここですね、ここの今、安値のところで、うちのサポートされて今上に上がってきていると。その前はですね、結構下落をしてきていたんですけど、ここではサポートされずに、ここでサポートされたと。ここは抜けて安値を更新したんですが、また再度上に上昇していったというような状況で、少しこの間のレンジのような形に、なってるのかなというふうに思います。で、このままですね、上を試していくこともあると思うんですけど、ちょっと4時間足を見てみたいと思います。で、一応目線はですね、まだ、上は崩れてないんで、一番、遠いサポートとしてはここまで落ちてきた時なんですけど、で、もう一個ですね、この辺りですよね。この辺りがまで落ちてくれば、ちょっと、
上をですね、このレジスタンスを抜けるような動きになるんであれば、この辺から、切り返して、浮くことも考えられますので、この手の動きには少し、注目をしていきたいと思います。このまま上がっていってしまえばですね、ちょっと、ここのレジスタンスも気になりますんで、ちょっとその時はちょっと様子見ですかね。で、反応を見て、売りもですね、考えていってもいいんじゃないかと。こういうような形ですかね。売りも考えていっていいんじゃないかと思います。日足がですね、ちょっとレンジ気味ですので、レンジ上限からの売りですよね。を考えていっていいんじゃないかと思います。今週は以上になりますね。はい、ありがとうございました。